や待つか、いやこれダメだわ、こんなんでさあれだろう、場所変えてたら多分ダメだろう、本来違うだろう、これ待つもんだろこれ、長谷川健だから、これ長谷健からの案件だよこれ、長谷健からも連絡来たわ、動画見たよ懐かしいねって言ってたわ、長谷源も懐かしい、石川ってやつが最初やりだしたんだけど、あれって石川のことでしょっつって、懐かしいねっつって、あのね結構ね魚もね、お、いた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 、見たか今なあ、今でっけえの今跳ねたぞ、今個人情報よ俺がさ、まあいや一応みんな分かってくれてるから言うと思うけど、分かってねえバカがいたからさ、さすがに名前は違って言ってるよ俺、さすがに本名出さんわ、さすがに言わねえよ、ただ現象だけはあれだろ、別に言ってもいいだろ、今反対側にでけえのいたんだよな、クソ待てよ、一回もう一回この辺投げてみるか、ほちっちゃいやつでいいんだよ、まずはちっちゃいやつ、ちっちゃいやつ、さすがにそこまでさ配信者以外の本名をさ言うことはしませんよ、カッコ仮名で僕は話してますよ、あいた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 、こっちだこっち、この方向、ほ結構でかかったぞ、跳ねたのは見えたんだけどな、魚影としてはちょっと見れないな、絶対跳ねたわこの先に。